暑いね。またこの暑から始まった。うん、始まりましたな。今日は、友達のお家ににゃんこのにゃんこを見に行きましょう。おにゃんこを見に行きましょうと。はあ、お猫がやってきたそうなの。まあね。お猫の大大門を見に行きましょう。大大門って言うんだ。すごい名前だ。大ちゃんね。もともといた猫はさくらだったっけ？うん。鳥がよく大事な。子猫なのに。さくらと大ちゃんの反りがよくないと。さくらが大人なんだけど。大ちゃんを受け入れてくれない。ん？受け入れてくれないんだ。うん、あ、そうか。ただ言うらしい。ただ言うやってるらしい。子供相手に大人あげない、うん、大ちゃんも負けてないらしい。そう、強くなりそうだね、大ちゃん ね。ゆくゆくは負けそうですね、さくらちゃんね。今日はすごい大きな報告しました。そんな報告しちゃってんの。いや、猫飼うのに少しは健康状態を作り出すバロメーターだもの。あ、そう、ワンコだってそうですよ。あ、そう。でもビーコフムがあれば安心だと。そう、安心、安心。そうだね。安心、安心。あ、サイダ君かい？風邪キリオン？はい。ああ、もう完全に中に隠してるんだよね、もう。なんかいるな、それ。いるカバー。ドゥッドゥッってこう、気持ちの悪い笑い声の余韻が入んなきゃいいだけの話だから。前回のその、それを聞いていて一番気になったのはそれだからね。みんな君はボケ役として立派に大役を果たしてるんだけど。俺の見せ場っつったら日本のサグラダ・ファミリアですかっていう一言だけだと思ってるからさ。さあ、そろそろですね、目的地に近くなってまいりましたが、猫話をずっとしていましたね、この間ね。この間死んでしまった会員の話だ。ね、実家の話ですけどもね。そんな話をしていたんですがね、ちょっとしんみりしちゃいましたね。してたっけ？しんみりしちゃって日曜をね、大きく間違えたんですけどもね。あー、しまった。道間違えた。なんで左に曲がらないの？そしたら、ここでここで。Oh!